湘南ベルマーレの杉岡大輝です。今回はクロスを披露します。ちなみに青鷲知ってました？あ、知ってます。見てます。あ、マジで見てます。サウンドバンクなんか気になるところとかあったりする？いや、まあアシトの能力がすごいんでそこは今すごいなと思いつつ、なんか練習方法とかは結構いいなって思うこともあって、プロになりましたけどなってもまだ、まあ、こういう練習方法もあるんだっていう、結構勉強にもなります。やっぱ杉岡選手がそう言ってこう俯瞰的に見てこうゲームメイクしていくタイプのサイドバックで、やっぱ作ってきたそういうタイプじゃないかな。そうですね、でもなんだろう、やりたいなって思います。最近はポジショニングとかそういうところは取り組んでるというか意識しては、一番外の選手ですし後ろからも見えてるので、やっぱいいサイドバックがいるチームは強いので、合わしの前から聞いたことありますし、そういうことはそういう意識をしてます。まあ、相手のディフェンスが下がりながら対応しているときに、まあ、ディフェンスラインとキーパーの間に速い組み取れるっていうのを意識してやってます。やっぱり味方も合わせるのは難しいかもしれないですけど、ディフェンダーもクリアするのが難しいので、味方が綺麗に合わせれなくてもディフェンスに当たって入ったり、そういう事故が起きやすいので、もう味方っていうよりはもうその間に通すっていう、やっぱりストライカーっていうのはその間絶対狙ってくれてるので、やっぱ後ろ向きで戻るディフェンスよりも前向きで入るフォワードの方が入りやすいんで、心理的にここはもう仲間を信じてディフェンスの位置とスペースっていうのを意識してるので、シュート気味に結構強めに蹴っていいんで、普通のクロスよりやりやすいかなっていう。やっぱり前方向に力が働いている分、思ったよりマイナスに意識がいっちゃうと思うんですけど、意外と、なんだろう、マイナスに上げなきゃって思わなくて、しっかり足に当ててボールの勢いを殺さずに上げるっていうのは僕もちょっとは意識してて、マイナスすぎると味方とも合わない、ボールのエネルギーの方向というかそこは意識はしてます。早い時は、まあ、インステップ気味のここら辺でもシュート気味に入れている時は、遅い時はまあもうちょい横でまあすくうというか、そういう時に蹴り方にはなると思います。まあ本当に反復練習もありますけど、一本一本どこでどこに当てて蹴って味方の動きを見て合わせれたとか、そういうとこは、まあ、同じ1本でも意識するだけで変わってくると思います。そこは常に意識してやる。どうしても、まあ、左サイドだったら左利き、右サイドだったら右利きで、相手はクロス上げさせたくないわけですし、そこを切ってくるんで、そういう時は逆に切り返すことによって
右足でフリーで上げることがあるんで、そこは相手見ながらやってます。僕はあんまりしてないですけど、やっぱりまずは引き足で一本投げるっていうのが一番。でも両方蹴れれば僕はもっと武器になる。これも練習するぜ。